はじめから。私、松島みちる14歳、ただいま青春真っ盛りの中学2年生。実は私、恥ずかしながら人気大爆発の国民的トップアイドルやらせていただいております。遊びに来てくださいね。お金を払えばツーショット写真が撮れたり、お金を払えば新作のオリジナルグッズが買えたりします。たくさんお話ししたいので、いっぱいお金を払ってくださいね。イエーイ、ミチル君は最高だよ。絶対に行くよ。ありがとうございます。はい、次回のライブ出演は来週、今日と同じここライブハウス9029で開催されるアイドルブートキャンプボリューム56です。次もたくさんのアイドルさんたちに混じって参加させていただきますので、よろしくお願いします。そしてなんと当日券よりも60円もお得な前売りチケットを用意していますので、ぜひお金を払っていってくださいね。もう持ってるけど、あえて2枚買うよ。お金を払うよ。ありがとうございました。本日の公演はすべて終了いたしました。ただいまより撤収作業を行いますので、皆様スムーズなご退場にご協力お願いいたします。またお店の前に溜まりますと、近隣住民の方のご迷惑になりますので、絶対にお店の前に溜まらないでください。もし溜まっていたら、信じられないぐらい辛いお仕置きとなります。イッホー！お仕置き最高だよ！ぜひ望むよ！ああ、どんなものだろうな。その人だけ引くぐらいの増税です。おう、思ってたお仕置きと違う。生きにくい世の中。お疲れ様でした。はい、これスポーツドリンクです。ありがとう。もぐもぐする。あ、スポーツドリンクを渡そうと思ったのに、うっかり間違えてスポーツどんぐりを渡してしまいました。なんという告示。国字って字面が似てるだけじゃない。ものとしては全然違うわよ。それなのに躊躇なくどんぐりを飲んでしまうみちる様のチャレンジ精神は評価させていただきます。そもそもスポーツどんぐりって何なのよ。
まあまあ、間を取ってどんぐりドリンクをごくりごくりとどうぞ。ありがとう。まずい。木の塊の味がする。だろうな。それはさておき、今日のミチル様もとっても素敵でしたよ。MC でやたらと金銭について言及する姿もハングリーで、この小峰幸感服いたしました。しょうがないじゃない、社長にお金のことはしっかり伝えなさいって言われてるんだから。そしてあの見えそうで見えない風を装った完璧に丸見えなパンチラなど、昨日今日でできるテクニックではありません。ちょっと待って、サチ、今なんて。ですから、あの完璧丸見え無料パンチラサービスなど。見えてた。見えない角度で踊ってたはずなんだけど。なんと、ミチル様、それは愚かなること馬のごとしです。見えてましたよ、グリーンの島パンが完全に。本当に復活だった。あと今急に馬をディスった。なんで。いえ、気のせいです。ともかくパンツ、お客さんには見えてなかったよね。見えたの、ステージ袖にいたサチだけだよね。それは…ヘイ、ミチル、今日も最高だったよ。君はとっても美しいよ。ありがとうございます。振り付けのあの動き、キュートだった。思わず恋してしまった。アイドルとしてじゃなくて、一人の少女としての君に、ね。もし君がアイドルじゃなくても恋に落ちていただろうし、他の世界の住人だったとしても必ず巡り合ってこの気持ちを伝えていたと思うよ。それはいいんですけど、今日のステージでそのなんか見えてました？え、何か、何かってなんだい？はう、それはその詳しくは言えないんですけど、万が一何かが見えてたら教えてほしいなって思って。そうだな、心配することはないんじゃないかな。大丈夫だよ、ミチル、全然気にすることなんてないよ。パンツ以外は何も見えてなかったよ。ギャー、やっぱり見えてた。やいお客様、イベント終了のお時間です。申し訳ございませんが、さっさと回れ右して山にでもお帰りください。おう、アサコ、ごめんよ、別に変なことしてたわけじゃ。お出口はあちらでございます。はい、5、4、3。 OKOK、 ミチル、僕は他の現場回さないといけないから、次回のライブで会おうね。はいはい、またのご来店お待ちしております。やっと出て行ったか。松島よ、そんなに分かりやすく動揺してどうした。
まるで鳩が3点バーストで豆鉄砲を食らいそうになったから塹壕に飛び込んだら、そこにグレネードを投げ込まれてパニック状態に陥ったものの、そうか、これは全部夢だ、夢なんだと、現実逃避した瞬間に爆発してコッパみじんになったような顔じゃねえか。それってどんな顔なの？あいつらいつも同じ顔だし、結果的には普通の顔か？鳩の顔の話はさておき、麻子さん、ミチル様と来たらライブ中にパンチラしたぐらいでこの落ち込みようですよ。見てくださいこの馬面。パンチラ？あんなに短いスカートで客より高い場所にあるステージで飛んだり跳ねたりしてんだ。見えない方が不思議だろうが。むしろ自分から見せてたんじゃなかったのか？見せて興奮するド変態だとばかり思ってたぞ。変態なんかじゃないです。そりゃ万が一のために店パンとか履いてる時もあるけど。店パン、ミセスパンダの略ですね。いるのか、パンダがこの付近にか？違います、見せてもいいパンツのことです。見せてもいいパンツ、ああ、死んでもいい兵士みたいなものか。ちょっと違うけど、多分そうかな。だがな松島、一人とて死んでもいい兵士などいないぞ。あれれ、兵士の話なんてしてたっけ。まあその今日はステージ用の店パンを忘れてしまってマジパンだったのです。マジパン、マジックができる器用なパンダの略ですね。いるのか、この付近にあの白と黒の可愛らしいやつがいるのか。だからいないですってば。そもそもマジックできる器用なパンダなんているわけないでしょ。え、いるの？ふふふの、何しろ世界は広いですから。わあ、それ見たい。そうじゃなくてマジパンはつまりマジのパンツのことよ。いつも履いてる普段の。減るもんじゃあるめえし、気にすんなよ。さ、清掃の時間だ。そこをどけ。ミチル様、お掃除の時間ですからお邪魔ですよ。どけどけ、どけこら。ああ、恥ずかしい。しょぼーん。客がいないとはいえ、店でそんな辛気臭い顔されても迷惑だ。気分転換に散歩でもしに行ったらどうだ。言葉に甘えて今日は早めに上がらせてもらいます。お疲れ様でした。お疲れ様でした。またな。皆さんお疲れ様でした。お疲れ様でした。第1話、アイドルかつ魔法かつ少女。マジパン見えちゃってたか。次からは対策を。それにしてもマジックパンダ見てみたい。上野の動物園とかに来てないかしら。
メダメ、元気出さなきゃ。私、松島みちる14歳、ただいま青春真っ盛りの中学2年生。実は私、恥ずかしながら大人気のトップアイドルやらせていただいております。ド新人で全く売れておりません。 CD を出しているわけじゃないし、テレビに出演できるわけじゃないし、同じような境遇のアイドルが集まる地下のイベントで毎週毎週ライブをやっているだけ。しかもオリジナル曲はほとんどないので、その曲をカラオケで勝手に歌っています。お客さんは多くて10人くらい、少なくて2、3人かな。そんな人たちの前でカラオケで歌うだけって、これって本当にアイドル活動って呼べるんでしょうか。むしろどっか会社のお花見の方が盛り上がったりしてるんじゃないでしょうか。ドドミちゃん、ちょっとお約してーなんて。ステージの後に物販でお客さんと一緒に写真を撮って、握手しておしゃべりして、それがライブ時間より圧倒的に長いんです。もちろんそれはそれで楽しいからいいんだけど、このままずっと同じ生活が続くんじゃないかと怖くなる時があります。立派なアイドルになって、みんなに勇気と希望を与えたい、そう思うんです。かつての私がそうだったように、トップアイドルになれますように、トップアイドルになれますように、トップアイドルに。ああ、何よ、3回言えなかったじゃない。っていうか、流れ星って一瞬だから3回とか無理じゃない。誰が言い出したのよ、3回って。1回でいいでしょ。あ、まさかの？売れたい売れたい売れたい！トップアイドルになって国民的な人気を得て、それでテレビとかにも出て！うわー、また光った！それで、人々に夢と希望を！うわー、流れすぎじゃない？なんでこんな流れてるの？ちょっと、数は多いけどすぐ消えちゃう！アイドルになって、人気者になって！おぉ、ひときわ光ってる！あれなら願い事ちゃんと言えるかも！トップアイドルになって、みんなの人気者になって、テレビで話題になって、そんで、憧れの人と同じステージに立てますように、トップアイドルになって、みんなの人気者にって、眩しい！はい、
ちゃん。み。あ、誰？もしかして。みちるちゃん。ちゃんみちる。あ、魚介人っぽい。今のは、なんだ夢か。うい、びっくりした。完全に死んじゃったかと思った。よかった。今日も私は健康体です。考えましょう。伊賀か甲賀か甲賀か伊賀か。ねえ、どっからどう見ても死にかけてるじゃない。めっちゃ小刻みに震えてるにゃ。ぷぷ。
計ダメでしょうよ。一歩手前感すごい出ちゃってるじゃないのよ。笑うなよ、今のこの感じでさ。もう、うばー、変な声出た。ねえ、今のが噂の断末魔ってやつじゃないの。仕方ないな、確かに原因の一部はこっちにあるにゃ。一部？10-0よ。おい、帰るか。それじゃあこのステッキを使うしかないにゃ。ありがとうございました。ではいらんにゃ。そりゃそうよ、10-0だからね。猫が喋ってる。うるさいにゃ。小娘に構っている暇はないのにゃ。こっちは一刻を争っているにゃ。から待ってて。わかった、待つに。
あいうえおかきソメイこっち。あ、もしもし、サチ？ちょっと聞いてよ。今ね、何見たと思う？え、ルガー？え、改良型の新作？それって美味しいの？ああ。へへへ、本当に？あ、じゃあ今度食べる食べる。うんうん。あ、ダージリンで大丈夫。じゃあまたね。ふぅ。あいうえおく、あ、そんな一歩こっち。今の無駄な会話は何だったのかね。さよね、邪魔した理由を忘れたのよ。あ、もしもし、サチ、ごめんね、何度も。あのね、今ね、何を見たと思う？大量の流れ星？それもそうなんだけど、なんと今目の前に喋る猫がいるのよ。え？いや、そうじゃなくて、確かにいるけど、あれはほら、無理やり言葉に聞こえてますよってだけでしょ。飼い主の異常な愛情が怖くて喋ってないですよって指摘できないやつでしょ。あれじゃないのよ、はっきり喋るのよ。証拠？いいわよ。ねえ、あんた、サチに話してみてよ。話す？連絡を取ると言うからどうするのかと思ったら、もしかしてその小さな箱が通信手段なのかね。それにしては魔力を感じないの。いいから早く。にゃ、あ、もしもし、あ、どうもですにゃ。え、ヌガ、ちょっとよくわからないにゃ。いらないにゃ、にゃ、にゃにゃ、にゃ。はい、どうも、はい、どうも、はい、どうも、にゃ。ありがとう。ねえ、サチ、喋ってたでしょ？本物なのよ。え、猫である証拠がない？疑うの？それってひどくないですか？ゴビがニャーだったじゃないですか。あ、切られた。小娘、その箱はどういう原理で？ああ、もう、写真撮ってメールで送るから黙ってて。写真？そうそう、はい、チーズ。これを送ればきっと信じてくれるはず。ああ、無理か。これじゃただの猫の写真だもんな。ならばいざ動画で。もしや僕の姿をその小さな道具で一瞬にして記録したのかにゃ。そうよ、見る？美白モードで撮ってあげたわよ。先ほどまでのご無礼、失礼しましたにゃ。まさかこのように複雑なことを魔法なしで簡単に行ってしまうほど力を持つ者がこの世界にいたにゃって。魔法？何言ってんの？頭大丈夫？そこで、折り入って話があるにゃ。結論だけ言うから、ちゃんと聞くにゃ。まあ聞くだけならいいけど。今この世界に危機が迫っているにゃ。このままでは世界が滅びてしまうかもしれないにゃ。そこで、
世界を救ってほしいにゃ。そうしね。あのね、ネコくん、大胆な展開の海外ドラマ見すぎじゃないの？それかネットでオカルト情報を読みすぎ。世界の危機なんてね、そうそうあるものじゃないのよ。冗談で言ってるわけじゃないにゃ。僕に協力してくれないとこの世界が大変なことになってしまうにゃ。あ、はい、そうですか。じゃあ他を当たってもらっていいですか。どうしてなのにゃ。君の暮らすこの世界がまさに今終わろうとしているにゃ。正直ピンとこないし。そういうこと言って壺とか高額で売ってくる人がいるから気をつけなさいって先輩に言われたし。壺なんて売らないにゃ。僕はただ君に魔法少女になってほしいだけにゃ。魔法少女。そうにゃ、魔法少女にゃ。そういうこと言う人についていくと、いけないビデオに出演させられて、いけないことする羽目になるから気をつけなさいって先輩に言われたんだけど。うわー、なんなんにゃその先輩。僕は騙してるわけじゃないにゃ。全ては真実にゃ。もしそれが真実だとしても、私に世界を救うことなんてできないわよ。さっき写真撮った携帯だって今の人はみんな持ってるし、簡単にできることなのよ。分かったら帰りなさい。みんな持ってる。この世界の住人はみんながそんな力を持ってるのかにゃ。そうよ、お子様からご老人まで。バーカバーカ、最初からそれを言うにゃ。だったらお前みたいな小娘じゃなくて、もっとちゃんとした人を探すにゃ。あんた態度急変しすぎじゃないの、猫。ゆとり世代っているのかしら。まあ、いっか。ない感じがするんだけど、ゆるいのよね。ああ、ザーサイ食べたい。ミチル様、先ほどの猫の件、頭からデタラメだと決めかかって申し訳ありませんでした。マジックするパンダという嘘への逆襲かと思いまして。やっぱりパンダ嘘だったの？それはさておき、喋る猫の動画がつべに上がっておりました。お
そらく先ほどミチル様がおっしゃっていたものです。本当に？私も見てみる。ありがとう。はい、検索していただければすぐ見つかると思いますので。なんだこれ、面白い。すげえぞ、喋るぞ。やばくねえ、捕まえようぜ。うわぁ、尻尾を持ったらいけないや。それはエチケット違反や。ほらほら、もっと喋れよ。僕は世界を救うものを探しているのにゃ。誰か、誰か助けてほしいにゃ。こいつテレビ局に売ろうぜ、きっと金になるだろう。ほら、コンビニ袋に詰めろ。何するにゃ。待て、暴れた。逃げんな、こら。80万円？一週間で？今すぐアクセスしなきゃ。ウラルに。で、そうじゃなくて。あの猫さん、尻尾掴まれてかわいそうだったな。ないよね。だいぶ時間も経っちゃったし、あんなひどい目にあったんだもの。ひどい目にあったにゃ。おお、いった！ねえねえ、大丈夫だった？君はさっきのは全然大丈夫じゃないや。世界の人間は一体どういう神経をしているにゃ。自分たちの住む世界が危ないっていうのに全
く関心を示さないにゃ。みんなそういう話に慣れてしまっているというか、危機感がないのかもしれない。だってそう言って嘘をつく人がたくさんいるから。でも中にはちゃんと猫さんの言うことを信じてくれる人もいると思う。君も僕が嘘をついていると思うのかにゃ。ほぼほぼ。わかったにゃ。君ではなく、その信じてくれる人を探すことにするにゃ。無理でしょ。少し休んでからにしなさい。あなたを傷つける人のいない安心できる場所がこの近くにあるから。そんにゃ、あれだけ人間にひどいことをされて信用しろって言うのかにゃ。あなただってあたしに信じろって言ったでしょ。だったらまずあたしを信用するべきじゃない。それはそうだけど、本当にそんな居心地のいい場所があるっていうのかにゃ。うん、あるよ。快適で優しい場所が。そこでミルクでも飲んで休んでいけば。では、そうすることにするにゃ。おいおい、すげえな。例の喋る猫じゃねえか。ほら、もっとなんか話せ。うぇー、話が全然違うにゃ。まあ落ち着け。喋る猫ってのがフェイクじゃねえか調べただけだ。外装からおかしなところは見つからないが。当たり前にゃ。もう信じたかにゃ。いや、まだだ。中も調べる。手の込んだ動物兵器ってこともあるしな。さあ、鉄を出せ。足りねえだろ。指突っ込んで爆発物が入ってないか調べるんだろうが。うわっ。ほら、さっさと目を閉じて歯を食いしばれ。ずいぶんおとなしくなった。まだジンジンとしびれて、いや、こいつの中に危険物はなかった。怪しいことには変わりはねえが、物騒なもんじゃないみたいだな。だから最初からそう言ってるじゃんにゃ。です悪かったな。だが
ノーチェックってわけにもいかないだろ。でも、必要があれば、もうちょっとだけ調べてもいいにゃよ。さ、どうぞ。よし、じゃあ次は腹を開いてみるか。にゃにゃー、嘘ですにゃ、ごめんなさいにゃ。なんで、綺麗に縫うから傷跡わかんないって。な、本当に結構ですにゃ。それでね、あさこさん、この子が言うには、世界がどうとか魔法がどうとかって。そうだったにゃ、新しい快感に目覚めている場合ではなかったにゃ。今この世界には危機が迫っているのにゃ。危機？国際情勢に大きな動きでもあったのか、それとも新手のウイルスかなんかか。そういった問題ではなく、もっと大きな外的要因によるものにゃ。さっきの光を見たにゃ、あれは流れ星じゃなくてセブンズカオスなのにゃ。メゾンドお寿司？全然違うな。とにかくカオスを封印しないとこの世界が滅びてしまうにゃ。他に当てはないし、せっかくだからこの世界に来た瞬間に即死させてしまった君にお願いしたいにゃ。ちょいちょい、やっぱり私死んでたのね。死んだは死んだけど、魂戻したから問題ないにゃ。思いつきでやったし、あんなんで戻るとは思わなかったけどにゃ。一歩間違えば死にっぱだったってこと？そんなひどいことする人に協力なんてできません。ほい。いいじゃねえか、松島はどうせ暇なんだし。世界救っとけ。世界ってこう見えてなかなか救えるもんじゃないぞ。一度体験しとくのも悪かないんじゃねえか。でもアイドルとしてのお仕事があるし。それも基本的には土日だけだろ。平日は世界を救う魔法少女、週末はアイドル、悪くないじゃねえか。させていただきました。うわ、小峰、お前いつの間に。いや、さっきから普通にいましたが、誰も気づいてくださらなかったので。何やらお寿司がどうとか。そうだ、お寿司。はあ、お腹空いてきちゃった。出前取るか？おごってやってもいいぞ、寿司。本当に？やった、じゃあ私ザーサイ寿司。オッケー、あればな。小峰は？私は一番お安いもので。まあそう言うなよ。今日はドリンクがたくさん出て結構儲かったんだ。では、一番お安いものの一つ上で。遠慮しやがって。ああ、もしもし、ちくろ寿司さんですか？出前お願いします。ザーサイ寿司ってありますか？ある。あ、じゃあそれだけのやつと、このあっぱれってやつを二つと、おまれを一つ、あとお吸い物は貝汁に変更しといて。うん、追加料金かかってもいいから。はい、じゃあよろしくです。
はい、どうも。はい。はーい、やった。おいしょしー。あとは配達を待つだけですね。そうね、今日も一日疲れた。ご苦労様です。ライブ頑張ってましたもんね。じゃ、寿司来るまでの間、世界救う話の続きでもしとくか。うえー、その話を忘れてなかったことに驚きにゃ。とっても大事な話をしてるのに、なんで出前を取る余裕があるのにゃ。お腹空いたから。腹減ったからだな。うんめーふんだ、ダーサイドショーうんめー、味が斬新かと見た目が一緒か。このポマレもなかなか美味ですよ。まあ、アナゴが大きいこと。あっぱれは高いだけあって、ウニが山盛り入ってるぞ。二人とも食うか。わいわい、ザーサイ寿司実はもう飽きてた。盛り上がってるところ申し訳ないのですが、世界を救う件、簡単にご説明させていただいてもいいですかにゃ。ああ、本気で忘れてた。寿司来るまでずっとモナカの話してたからな。モナカって外国の女性みたいなお名前ですね、つって大盛り上がりでね。今はハリウッドで成功してるけど、昔はヌードモデルだった感じがするなって。バンバンバン、うげー、サファリパーク。あら、やだ、ミチル様ってば。ウニではしゃいで。ですにゃ、世界というのはこことは別にいくつも存在していると言われていますにゃ。僕はその中の魔法世界からやってきたにゃ。うわー、カイジルうめえ。はい、いるんま。やだ、ミチル様ってば、まるで子供みたいで。それで魔法世界からやってきた7つの悪しき存在、セブンズカオスを封印しないと、この世界は大変なことになってしまうにゃ。だけど僕だけの力では無理だから、人間に助けてもらおうと。今ジャリって言った。貝の殻が欠けてて不快だ。それたまにある。あるある。うんうん、あるある。帰るにゃ。おお、帰れ帰れ。冗談ですよ。つまり猫宮さんの住む世界から大変な何かがこちらにやってきたということですね。それを封印するには人間が魔法少女にならないといけないと。で、特に理由はないけど松島に白羽の矢が立ったわけだ。封印しないとこの世界が大変なことになっちゃうんでしょ。
ちゃんと理解してて嬉しいけど、なんか腹立つにゃ。ところで、猫宮のミアはどこから？ミャウミャウ可愛い声で鳴くからですかね。そんな子供みたいな声出してないにゃ。でも私やっぱり嫌だな。そんな重大な責任は負えないよ。きっと最初に君とコンタクトしたのにも何か理由があるはずにゃ。運命の出会い、偶然の気まぐれだから、まあせっかくだしお願いするにゃ。基本的にはせっかくだからの一点張りですね。僕じゃダメだにゃ。そうだ、あの方に説得してもらうにゃ。ダンボールにお住みの方でしょうか。失礼にゃ。この方こそ魔法世界においての神様なのですにゃ。はい、どうも神でーす。うわー、やべー、やばいことなんや。まあまあにゃんめるよ。そりゃこの世界の方には信じがたいことだと思うよ。だからちゃんと説明しないとね。長くなるか。うん。だったら全ては話す必要はない。結論だけ言え。はーい。要はすごい悪いのが7つ人間界にやってきたので、それを魔法を使って封印してほしいってことよ。そうしないと多分世界終わっちゃうよ。すでにゆっくり終わってるようなもんだ。放置しといても未来が劇的に変わるとは思えねえな。まあそういうならそれでもいいけど、ニャンメルもそっち行っちゃってるわけだし、せっかくだから協力してほしいんだよね。でもやっぱりただだと無理だと思うから、特別スペシャルプレゼントを用意していただきました。なんとこの世界を救った先着1名の方に願いを何でも叶えてあげます。そうそう、何でも。でもあれよ、死んだ人を生き返らすのと願い事を増やすのはダメ。鳥山先生よりちょっと厳しいルールでやってます。ほう、世界を救ってついでに願いのかな。悪くないんじゃないか。楽な仕事じゃないからね。それなりの報酬は用意しておかないと。誰でも挑戦できるんですか？魔法少女になってくれればね。でも魔法少女になるのにもルールがあるんだってさ。まず年齢は14歳まで。年齢制限のある理由は？
ばちゃんが魔法少女の格好してるのとか見たくないからじゃない？金庫売ってるのか。いや、逆にそこのお姉さんのは見たいと思うよ。こう売れてる感じが逆に。あさこさん、その自動小銃的なものポッケにしまっておきましょうね。大丈夫だ小峰、こいつの頭をぶち抜くだけだ。はいはい、それがダメなんですよ。へへ、撃たれてもこれ実体じゃないから大丈夫だし。腹立つやつだな。で、それと他に条件は？サメ好きはダメ。ピンポイントですね。いや、まあ僕が決めたわけじゃないんだけどね。この中だと条件に合うのは私だけってことか。そうそう、じゃあよろしくね。まったのん。言うだけ言って消えやがった。身勝手やつだな。さあ、決断の時にゃ。君が世界を救うのにゃ。そう、ね、わかった。やってみるよ。本当に何でも願いを叶えてもらえるんだよね。こんなミチル様でも何か夢があるんですか？うん、どうしても叶えたい。いや、それは内緒。ヒュー、思わせブリリアントカットの秘密主義ダイヤモンドリングですね。なんだそれ、流行ってんのか？いえ、特には。もう二度と口にしません。いや、人生であと一度だけは言うかもしれません。ではこのステッキを渡すにゃ。これで今から君は魔法少女にゃ。うん。になって世界を救うのね。さあ、呪文を唱えて変身するにゃ。呪文って？君とステッキをつなぐ鍵みたいなものだから、言葉は何でもいいのにゃ。わかったわ。チルチルミラクルミチラリルン、魔法のステッキを、そのメロディーを聞かせて。あ、すごい、光りましたよ。変身するのか。うわー。あれ、特に何も起こらないんですけど。あ、同じ呪文をもう一回入れないと正式登録されないにゃ。一回でいいんじゃないの。もう一回同じのやるのちょっと恥ずかしいんだけど。セキュリティの問題で最近は特に厳しいにゃ。はい、もう一回にゃ。チルチルチラリルミラクルリン、魔法のステッキ、そのメロディーを聞かせて。
でっかいモニターみたいなとこに呪文が違いますって出たけど。あー、さっきとちょっと違ったみたいでエラーにゃ。はい、認識するまで再現するにゃ。すっげー面倒くさいんだけど、ミルクルミラクルミッチルグル、魔法のステーキメロディーを聞かせて。全然違うにゃ。ちゃんとやってくれないと話にならないにゃ。勢いでやったから正確に覚えてないよ。なんだっけ。チラッ、なんか今早めにブブーってなった気がするし、それになりすましじゃないことを確認するために画像の数字を入力してくださいって書いてあるんだけど。もう数字入れてさっさとするにゃ。あれ？セキュリティロックがかかったから、もう無理って出た。はぁ、呪文間違いは1日3回までしかダメなのにゃ。はい、今日はおしまいにゃ。なんだよもう！せっかくやる気になったのに！返信なしかよ！呪文言えてない。